ちょっと待って。ちょっと待ってね。これ違う。江戸川さん、ちょっとなんかマイクがおかしい。おはよう。おはようございます。わかんない。わかんないぞ。わかんないぞ。これでもこれやったらダメだから。わからない。おはよう。I just woke up. I just woke up. なんでOBS アップデートのせいだよ。なんで何がいけないのかさっぱりわからない。刺激必要ですね。刺激ね、大事だよね。おはしぷこんしぷ、おはしぷこんしぷ、おはしぷこんしぷ、めんめんめん。青木さん、おはしぷ、おはしぷございます。あれなんかさ、二重に聞こえるんだけど、なんでよ。刺激レッドカード。はい。私は牛じゃない。私は牛じゃないから大丈夫。これか？これでもこれ。わからないよ。どうすればいい？これ。違う。コーヒー飲んでなさい。コーヒーね、ない。ないよ。わかんないの。わかんない。また変になっちゃった。そうね。着物の下よく見えませんし。クッキーコラボ今日までとなっておりますので、まだ迷っているよという方はぜひお求めくださいませ。コンペイトーはね、来月のあと1週間ぐらいあるんだけどね。クッキーコラボが今日までです。ちょっと調べよう。牛型羊かもしれないね。羊さんの声が二重に、そう、今なっててさ。なってて、なんでよってなって。ロボット声、ロボット。ビビビガガガガガ。いいね、好き。私は好きじゃない。いつもの声でお願いしますよ。何がいけないんだ？
なんか知らない間にそうアップデートが入るとこういうことがあるからもうやめていただきたいんだけど。ハウリングっていうのかな。あれでしょ、容疑者の知人のインタビューの音声でしょ。私見たんです。あ、違う。それは目撃者。まず歯車アイコンを押してオーディオ詳細プロパティを開きます。歯車ね、よし。で、モニター出力となっていると音声ミキサーのデスクトップピャピャンじゃんやんがにゃ有効になって音声ミキサーのデスクトップなってないからモニターオフモニターと出力モニターオフオッケー。あ、戻った気がする。今20になって戻ったでしょ。デスクトップ音声とマイク両方を拾っているくらいで、そう、ちょっと待ってね。だから今見た感じだと自分で聞きたいときはこれか。これ、でもこれ乗ってるからやめた。よし。羊さんの声、ルック僕、君のお父さんだよ。言ってみろ。誰？ルック誰？羊さんの声が2人いる。1人もらってもバレないよね。毛玉ならあげるよ。コンシェプメフミさんいらっしゃいませ。さっきまでは普通だった。なんだろう、タイミングかな。カオスさんいらっしゃいませ。ウェルカムハロー。かわいいよ。羊さんこんにちは。良い一日をお過ごしでしょうか。I just woke up。治ったそん。羊ちゃんおはしっぽ。おはようございます。今起きました。セリフ言ってない。ルック僕君のお父さんだよ。言った。さん。ゆのそさんハロー。起きられたんだね。今日は日中に寝て配信ないかなと思ってた。嬉しい。朝寝ました。ヘドガーがハロー。最近皆さんこんにちは。おはようございます。こんにちは。最近名前が緑じゃない人を見るとギフトをばらまきたくなる山にかかっている。まあ投げたら生活できないけど、もやし生活になっちゃうからダメだよ。オーケーさんこんにちは。ロボット声でないと意味ないよ。じゃあもう一回変えてくるから。なんだっけ、どれだっけ。これで何？僕君のお父さんだよ。これでいいのか？
これで満足か、江戸川さん。今日は作業の日がテクフォンあるのかな。私がぽやぽやしてるからどうかな。ディスコードの方でまだ集計取ってないけど、やりたいならいいよ。やりたいならやるけど。ロボット、ババババ、バババババ。謎だ。ガティクフォンやる？まあ。ルックがわからないけど。ロボのように働いた結果が今だよ。あ、そう、私ね、この土日でね、荷物片付けてきた。えらい、頑張った。その反動で帰ってきたら動けなくなってたわ。やるならもうちょっと羊ちゃんが目覚ましてからやみょね。覚めてからにしよう。緑の人がいないよ。そう。あ、羊、パイナポーさん、ウェルカムハロー。I just woke up. いや、江戸川さん、タルトありがとう。タルトナイステめ。雨宿り明日までです。クッキーのコラボは今日までです。やったぜ、首相おめでとうございます。まだいろいろ残っているけどね、手続きとかは。でもとりあえずなんとか終わりました。ちょっと悲しいけどね、まだね。Yes, pineapple. I am going to get on my computer. Please wait a moment. なんて？私今寝起きだからちょっとGoogle先生翻訳して。私は私のコンピューターに入るつもりです。パイナップルさんロボット。ちょっと待ってください。イエス。ナイスエドガが。パイナップルさんハロー、ユノスさん。エドガさんハロー。私が石油のスナイパーなら今すぐユノスさんにギフト投げてるのに。シワを寄せた顔文字が思い浮かぶよ。誰かちょっとお話ししようよ。ディスコード立ち上げるからちょっとお話ししようよ。私、起きられない。このままじゃまだ寝てしまうから。ちょっと待ってね。いや、ありがたいことにクッキーね、購入したよって言ってくださる方が数名いらっしゃって、ありがたいことに。まあその半分は自分なんですけど。よいしょ。今週は無料。パイナップルさんが言ってた今週は無料ってどういうことなんだろうな。今ディスコード見たよ。昼夜逆転の羊ちゃんだ。ベッドに連れて行かなきゃ。おはよう。おはしっぽってつけとこ。あ、そう、皆さん YouTube のチャット欄のハンドル名が@ほにゃららになっているので、ちょっとね、対処が必要かもしれません。よろしくお願いいたします。私 X でポストしてあるので。くさ。青木さん、そのお気持ちがとても嬉しいですよ。ありがとうございます。本当に嬉しい。ありがとう。また寝ちゃうの、まず。ちょっと、
ちょっと今日飲み物持ってきた。冷えてるやつ。今日はね、昨日バナナ飲んだから、今日はオレンジにしようと思ってトロピカーナを持ってきた。だって横型の配信だと名前は変わらないのかな。多分コメント欄の話だと思うんだよね。アーカイブとか動画の多分。どうしよう。誰かペットボトルの蓋開けてください。私、そうだ、力ないの忘れてたわ。とりあえず角掴んで左右に揺すればいい。やめて。酔っちゃうからやめて。やめちゃう。酔っちゃうから。そう。みんなでちょっと起こして、私のこと起こして。まだ寝てるから多分。眠い。なんか、やっぱりそうだよね。昨日、おととい疲れて、睡眠サイクルがまた崩れて、昨日も崩れて、明け方寝て、ダメだね。明け方寝ると分かってる時に薬を飲んでしまうとダメだね。お話し相手が必要なら家事を終わらせたら行くよ。ありがとう、ユノスさん。待ってるね。みんなでお話ししよう。すぐに開きたいけどいけない。握力、そう。開けたいけど、握力60キロほどじゃない、ハト。握力60キロってリンゴ潰せる？リンゴ潰せるぐらいかな。話したら最後私はこのアーカイブを視聴できなくなる。黒歴史が増えてしまう。大丈夫。私がもう黒歴史だから大丈夫。存在が黒歴史だから。何にも問題はございません。おはようございます。午前1時25分です。パイナッポーさん、いつレート、ベリーいつレート、スリーピータイムだよ。私のは起きるタイプの薬だからな、眠くはならない。逆なんだね。リンゴへこむレベル。リンゴ果汁 100% ジュースがもらえるってこと？リンゴ果汁、残念ながら私は今リンゴは持っていないから、ペットボトルしか持ってないから、ペットボトルがへこむってこと？羊さんは黒歴史じゃないよ。むしろ私の希望だよ。ロボでも大丈夫。私今ロボットだったけど。黒歴史ロボット。未来の国からやってきた黒歴史ロボット。寝ないとダメなのは分かってるんだけど、羊さんと友達といたいんだよね。パイナッポーさん、ミートだよ。ありがとう。サンキューベリーマッチ。ありがとう。そうだ、皆さん、私のメッセージボイスが当たるチャンスも今日までとなっておりますのでね。ぜひ、よろしくお願いします。詳細は投稿に書いてありますのでね。ちょっと待ってね、持ってくるね。
どこだっけ、どこ、ポチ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 、動画コーナーじゃなくて、これだ。皆さんこちらもお忘れなく。辻右衛門だ。僕辻右衛門。ロボとか関係ないから大好きだからありがとう。秘密道具出せない系のロボットだから。そこんとこよろしく。にゃん。ちょっと待って、咳出る。生き返った。めいちゃん今週分目、皆様も今週分目、しばみさんおはようございます。おはようございます。危ない危ない。咳が止まらなくなるところだった。咳するのにちょっとミュートが間に合わなかったら本当にごめんね。大丈夫、また無理してる。いや、咳が止まらなくなっただけ。咳が。水分取らなきゃ。寝起きで水分取ってなかったからね。今週分目、雨宿り、まるちゃん。まるちゃんいらっしゃい。おはよう。おはよう。気にしないで、無理しなければそれでいい。ありがとう。ありがとう。江戸川がどこ行った？江戸川が。もふもふありがとう。クッキーね、このクッキー本当に美味しいから皆さんね。ぜひご賞味あれ。お手元に
お迎えしていただけるととても嬉しいです。カードキラキラしてるから、私も楽しみ。僕さ、お仕事なので戻ります。しばみさん。しばみさん。どっか行っちゃうのしばみさん。お仕事だよ、しょうがないよ。もふもふバイトめいちゃん、しばみさん、来ていただきありがとうございます。キラキラさせていただきます。お仕事頑張ってください。キラキラ。無理しないようにね。水分補給もしっかりしてくださいね。いってらっしゃい。いや、買いたいよ。でもね、懐がね、青木さんはしょうがない。もやし生活だから。起きろ、江戸川さん。起きろ。みんなで江戸川さんを起こす会になっちゃう。お仕事ファイトです。いってらっしゃい。いってらっしゃいだよ。また書いてます。最近はちょくちょく書けるようになって嬉しいです。パチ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 。パイナップルさんパチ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 だよ。パチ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 。ナイス、ナイス。グッジョブ。ふぅ。パイナップルさん前が裂けるのですか？パイナップルさんもガーティックフォンで結構一緒に遊んでるよ。今日は大きいさんお休みの日？もしかして。はいって。ちょっと私上変えてこよう。上そのままだった。どこですか？これ？昼じゃない、羊。ゴッドイラストレーター。ゴッドイラストレーターだよ。素晴らしい。おやすみだよ。よかった。ゆっくり休むんだよ。午前中は医者で潰れたけどね。今日病院の日だったんだ。お疲れ様だよ。お疲れ様。羊さんの誕生日にファンアートをかけました。イエス。紹介しました。今持ってくる？
今持ってこようか。パイナップルさんの私のバースデーイラスト。どこにしまってあったかな。これイランの衣装を着た羊って言って書いてくれたんだよね。これね。Thank you very much。ホアキンさん、羊さん、ごめん。ハロー、Good morning、ホアキンさん。I just woke up I just woke up だよ。おはようございます。まるちゃん、怖い音。いいです。バイクブーンしてた。怖い。パイナップルさんのイラストはディスコ見れば載ってるかな。載ってるかもしれない。パイナップルさんね、重機とかが結構ね、すごいんだよ。重機とかがお得意みたい。ピストルとかそっちの方ね。意外と道路沿いだった。道路沿いなんだけど、なんかみんな法定速度守らないから、本当に。だから危ないってね、思ってるんだけどさ。なんかみんなね、ほんとトラックとかね、狭い道なのにね、めっちゃ飛ばすのよ。やめていただきたい。見たことある。これかわいいよね。本当に。ありがたい。ありがとう、パイナップルさん。ありがとうございます。羊さん、You are welcome だよ。こちらこそありがとう。そう。みんなどこ行ったんだろう。みんなどこ行っちゃったんだ。ちょっと。よいしょ。毛玉三角の忘れてごめんなさい。そういえばそうだった。ノープロブレムだよ、パイナップルさん。みんないなくなっちゃった。チェアなんだい青木さん。なんだい。私今何してる。本当はご飯食べようと思ってたんだ。忘れてた。ご飯食べなきゃって思いながら寝てたんだ。朝。
ゆっくりゆっくり朝からお昼にかけてご飯を食べながら配信を始めようと思ってる。そしたらいつの間にか寝てしまった。青木さんがアーティックフォンやるって言ったら来る？やる？あ、忘れてた。ちょっと X にポストしてないじゃん。おそらく私寝起きでぽやぽやしてると忘れちゃうんだよね。今お絵かきお休み中なのでごめんなさい。あ、そうなんだ。お休みしてるんだ。まあ描きたい時にね、描きましょう。よし、これで完璧。もし君たちがいつでも楽曲テレフォンをプレイすることに決めたらディスコードで私に連絡してください。オッケー。ブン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 やめて、ブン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 。私何もしてないな最近。何もしてないな、どうしよう。なんか座ってられないくらい疲れてまして、最近暑いから熱中症になっちゃったんじゃない？ちょっと水分補給しよう、しっかりね。同じ江戸川さんも疲れているの？猫キックさんおはようございます。おはようございます。今さっき起きました。おはようございます。あ、ディスコードに知らせを送ってくださいってこと。なるほどね。若いうちはそういう時があってもいいんじゃない？座ってられないぐらい疲れてもいいってこと？どういうこと？私はちょっと寝起きだから思考が本当に考える能力が今ポカーンとなってるから、パーってどっか行っちゃってるから、話がね本当に理解力がそういうこと？羊さんが最近何もしてないって言ってる。したけどしてないんだよね。してるんだけどしてない感があるんだよね。よいしょ。まあいっか。好きに
好きに生きればいいんだよ。放牧系だから。うん。everyone Discord check please. Discord check please. うん。and general come on. general come on. よいしょ。うん。ガブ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 。でもこれでもう本当に終わっちゃったのかな。自分で療養に専念するって宣言したのはいいものの、他の人がさ、しっかり働いてることを知るとさ、ちょっともっと私頑張んなきゃいけないよなってなるよね。頑張らなきゃ。ベイビーアメリカどこ誰もいない。あ、そうか、私があれか。誰か来るまで待ってる。誰か来るまで待ってるから。ジェネラルの方にも待ってるから。来ない準備中にしておこう。誰か来たら戻そう。参考までに私は療養しても治らないって分かってるから、休みの多い職場に転職して一般社員として働いてるよ。素晴らしい。その行動力が素晴らしいです。誰も守ってくれないしね。そうだね。そうだよね。そうなんだよ。私もう外出たくない。いいよ。パイナップルさんウェルカムハロー。待って、私そこにいちゃダメじゃん。エドガガ。ちょっと待って。これだ。もういいか。よし。よ
しないで。そのためにもっともっともっと稼がないと。よいしょよいしょ。まるちゃんはーい、パソコンをオンにします。ありがとう。音声読み上げ入れれば会話してる風になるのでは？音声読み上げはね、ちょっとわちゃわちゃしすぎちゃうからね、今のところ検討はしてないんだよ。日本語と英語同時翻訳機能があるアプリは入れたんだけど、入れ方がわからなくて、ちゃんとした入れ方がわからなくて、諦めた。今のところちょっと諦めてる。ちょっと余裕が出てきたら、できてきたら入れるかもしれない。ね、私が日本語喋ってても、海外の方に何喋ってるか伝わるような感じのやつね。見つけたから。わちゃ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 で、本当にわちゃわちゃしちゃうからね。ユノスさんは今家事をしていらっしゃるから、多分もうちょっと時間かかると思うんだよね。カモンベイビーアメリカ。あハローエドガガ。How are you? How are you? I'm fine. I just woke up. Oh, how are you? I'm fine, thanks. 日本語授業みたいですね。英語授業みたいですね。なんか江戸川さんと英語で話すのは新鮮だね。なんか不思議だよ。ミステリアス。ミステリアス。もう入りました。ありがとうございます。今度はミイラですね。今日はミイラだね。ミイラね。今回はミイラですね。今回はミイラだけど、パイナップルさんはパイナップルさんだね。パイナップルのスキンですね。ね、美味しいもんね。今日も羊さんは可愛いな。また。火事か。確かに時間かかるよね。その火事じゃないんだよ。刀火事。カン。ちょっと、ユノスさん来るまで3人でやってようか？いいよ。別にいいだけど。いいんだけど。そういえば、パソコンの問題が修理しましたかもしれないから。パソコン直った？そうです。もう治ったはずです。そのはず。素晴らしい。パチ。パソコンだから、またやるのか、またご承知しましたかもしれないから、今のところで治りました。はずです。よし、じゃあできるね。今いらっしゃる方。他の方も来ていいのよ。他の方も、ちょっと待ってね。他の方で参加されたい方はコメントで教えてくださいねと。この3人ならいつも通りだから、
何回かやってるから、最初の挨拶はいいね。そうね。ピカチュウ。ま、本当にピカチュウが好きですね、羊さん。簡単でしょ、ピカチュウ。じゃあ違うのにしてみる、たまには。まあ、別に僕はピカチュウを描きたいなら別にいいだけど。ピカチュウはいろんな人がいた時が面白いんだよね。うん、そうね。パイナップルさんがディスコードでなんか言ってるよ。なんて言ってるの？どれ、ちょっとデうん。ィスコードだね。ちっちゃ。あ、あれは英語ではないですね。多分。何語だ？多分、パイナップルの国の言語ですね。イランとかかな。イランとかの。そうですね。パイナップルさん何言ったんだろう。What to say? 慈悲深く、慈愛深き神の名において、なんだ、聖書みたいなことが出てきたの。そうだな。何がいいかな。たまには、いや、毛玉がどうですか？毛玉描く？いいよ。たまには面白いかもなと思っていました。確かにな。でも、毛玉簡単かな？簡単だけど大丈夫かな？やってみなきゃな。わからないことです。パイナップルさんが、これはイスラム教徒が何かを始めるときに必ず言う言葉であるって言ってる。なるほど。I see。じゃあ、毛玉にしよう。毛玉。パイナップルさん、毛玉ドローイング OK？ ちょっと待って、天気悪いかも。ゴロゴロ言ってる。雷。サンダーがゴロゴロ言ってる。サンダーサウンド。パソコン壊れちゃうかも。まあいいや。始めよう。ピン。毛玉ね。今回は横から書きますからね。どんなことになるかわからない。記憶から書きます。どこが頭かよくわかんないけどね。毛玉の頭。もうちょっと真ん中に。3人だからね。もうこの3人だからね。みんな毛玉は知っているでしょ。ザクさんが参加できないのが残念。ザクさん、シフォンさん、今日来れる日だったかな？来れる日だな。もしかしたら途中で来てくれるかもしれない。そうね。来れるといいですね。ね。
意外と難しいだね、毛玉。毛玉毛玉はね、毛玉は描き方がね、なかなかね。えっと、えーっと、そうです。まだ時間はある。大丈夫。そうね。Merci. Listo. まだでしょ、まだでしょ、まだ時間あるでしょ。もうないね、もうないね。うん。時間がないの。時間ないよ。時間ないよ。あれ何これあれ私の知ってる毛玉の色じゃないんだけど。不思議だね。不思議だね。私の知ってる毛玉。またブーンっていうブーン。ようん。し。ちょっと何これちょっと何これちょっと何これ私もわかんないよ。わかんないよ。待って。お寿司さんお寿司さん今週目はマヤドリ。ちょっと待って。お寿司さんの名前がちょっと変わってるから後で見てみて。お寿司、変わったのですかお寿司職人、時折マジシャンでもお酒入ると手元がなくなるのはどうにかしたい。どうしたのお寿司さん、何かの罰ゲーム。
新しいお名前すごい長いんだけど。No digas mamadas, Mary Jane. にゃにゃ。おぼつかな、あ、それでおぼつかなかったもん。どうしたどうしたの？何があったの？お寿司さん。お寿司さんの身に一体何が？おかしいな。うん。私の知ってる毛玉はこの色じゃないんだけどね。そうね。そうね。そうね。江戸川さんか？江戸川さんなのか？もしかして。いや、多分パイナップルさんですね。パイナップル様の仕業ですよ。仕業昨日バーのイベントでマジックしたので、おーおーおー、リアルっていうか、お仕事でお酒飲んでました。お酒飲みながらマジックしたの、すごいね。荒技だよ、荒技。裸に踊らないで、ね、踊らないでくださいね。何？驚かない？いや、裸で踊らないで、踊ることはダメですよ。裸で踊らないでってお寿司さんお寿司さんは利き酒師だから、多分お酒には強いと思うんで。時間ないよ。Hurry up, hurry up. それはやらないですよ大丈夫で、お寿司さん普通の人だから。また私の知らない色が出てきた。違う、この色じゃない。なんだ？みんなで今毛玉描いてるんだけどさ、私の知ってる毛玉の色じゃないんだよね。おかしいね。おかしいね。おかしいね、これは。ワンダーだよ。不思議。あ、ゴロゴロ言ってる。ゴロゴロ言ってるよ。お外がゴロゴロ言ってる。雷だね。でも今日はもう眠いのですみません。お寿司さんもしかして夜通し飲んでたの？おやしっぽおやしっぽおやしっぽめめめ。ゆっくり休んでくださいね。おやしっぽおやしっぽおやしっぽめ。雨宿り雨宿り。ぜひね、今日クッキーコラボ今日までですので、もしご検討中であればお忘れなくよろしくお願いいたします。美味しいクッキーですのでね。何卒よろしくお願いいたします。わー、やってしまった。毛玉のこれ顔次第だね。顔次第でどうなるかだよ、本当に。顔が意外と難しいですね。かわいいし。かわいいですから。かわいい。かわいすぎるです。
かわいい顔になってるといいんだけど。この色はなんだ？この色は一体何なんだ？毛玉にこの色。謎の色。とりあえずこれ書いとく。なんかこんな感じっぽいし。できた。よいしょ。にゃー。そやそや。青木さんも寝ちゃうね。寝ちゃうね。いいよ、お昼寝してていいよ。ちょっと、咳が出そう。最近ちょっと咳で出ちゃうんだよね。大丈夫ですから。羊さんの席が可愛いから。ダメダメダメ。時間がない。時間がない。時間がない。終わるよ。終わるよ。水分補給、今した。今してた。終わるよ。終わるよ。時間がない。終わった。そうです。どうかなどうかな。羊さん命だから羊さんに何かあると青木がやばい。逆もまたしかりだよ。みんなに何かあると私がちょっとざわざわしちゃうから。みんな健康でね、健康で無理なくお過ごしくださいね、ちゃんと。はい。はい。はい、じゃあ、毛玉ね。マイ毛玉。私の毛玉。ポン。毛玉。おー、かわいいかわいい。僕は描いた毛玉が。ちょっと待って、これビキニでしょ。パイナップルさん、パイナップルさん、足多いよ。足多いよ。毛玉、毛玉の足、手足はそこじゃない。手は江戸川さんのとこだけど。足多いよ。どういうことなの？江戸川さん、ビキニ着せちゃダメだって。いや、だって刀があるでしょ。どこで、刀のベルトです。刀のベルトです。これベルトなの？どこで置いていく刀が。こいつ武装してる。武装と見せかけてこれ絶対ビキニだから。わー。毛玉。パイナップルさんの足がリアルなんだよね。リアルな羊なんだよ。いや、これふんどしだよ。いや。いや。どっちにせよ違うよ。毛玉そんなものつけてないから。おかしいな。おかしいな。
私の毛玉はこうなってしまった。次、パイナポーさんの毛玉ね。こっち。この色だったのか。イエス、イエス、イエス、イエス。ちょっと待って、アルパカみたいになっちゃった。またいる。ちょっと待って、誰バキハンマの先生、渋川先生です。だから細かいすぎるから仕上げができませんでした。江戸川さんいつもバキ。余白があるとバキを描く。もふもふ。羊さんの頭の上の子も見えないだけでビキニなの。違うよ、違うよ、違うよ。普通の毛玉だよ。あ、でも羊、毛玉、ちょっと黒いけど毛玉だね。よかったよかった。ナイスだよ。江戸川さん、短時間で描くのすごい。この絵。なぜ保存できないでしょう。できない？ちょっとイメージが、もうできました。あ、できた？さっきのもできた？そうです。もう2つが保存した。OK。じゃあ、江戸川毛玉。そうだよ、これだよ、これだよ。魚の色だったのか。なんだろうって思った。いいよ、でもいいよ。これ、毛玉。毛玉認定します。毛玉認定。魚持ってるけど。きっと情報量が多すぎて保存に時間がかかってるんだよ。そういうことなのか、そういうこともあるのか。すごい伸びたね、毛玉。OK、ベリーナイスイラストレーションだよ。保存した？そうです。保存したです。OK。じゃあちょっと、毛玉難しい。毛玉難しいからさ。やっぱりみんなが知ってる。みんなって言っても今3人しかいないけど。何がいいかな。まあ、ピカチュウが書いてみれば。ピカチュウ？そうです。もう顔がまともなら何でもけど。確かにな。じゃあ、パイナップルさん、ピカチュウね。OK かな？ OK、よし。じゃあ、江戸川、ピカチュウね。ピカチュウ。ピカチュウの練習だよ。毎回ピカチュウの練習。みんないつも横向きのピカチュウ描いてるからな。私もたまには横向きに描いてみよう。
相変わらず難しいですね、これ。ピカチュウピカチュウの可愛さが、ピカチュウの可愛さ。そうです。なぜから、うまく書けないのです。いや、割とピカチュウになってるよ、みんな。たまになんかすごい、筋肉質なピカチュウとか来るけどさ。面白いからよし。ノーマルじゃないピカチュウ来るけどよし。よし、面白いからよし。ほう。まだ時間あるね。そうね。間に合うかなああ大丈夫ですか、羊様。大丈夫。大丈夫。まだあるよね。まだある。大丈夫。まだいけるまだいけるまだいける。はい、どうですよ。ホワイトホワイト。No, no, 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 no. よし、できた。相変わらず変なことを聞けたんですね。んまあいいか。難しいな。多分、こっちなんだよね。多分こっちなんだよ。にゃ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 。いや。
しゃ。にゃんにゃんにゃん。わいい。お。あありがとう。いけるいける、大丈夫。大丈夫、大丈夫、大丈夫。オッケー。もふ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 、まるちゃん。なーにこれ、なーにこれ、ちょっとどういうことなの？なに？なに？変なことは見ましたか、羊様。なんだろう、なんだろう、これはどういうことなんだ。どうすればいいんだ。これはなんだ、ここはなんだ。え？どうなっているのこれ。ここがわかんないね。ここですか？難しいよ。これどうなるんだろう。あんまり上書いちゃうと多分消えちゃうから。これもしかしてこういうことかな。また。ちょっと修正してみよう、ここで。そういうこと？本当？違うよね、多分違うよね、こんな。おんの。とんでもないことになるのです。私にはこれ、こう見えてる。こう見えてる。
うーん。うーん。おーにゃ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 ー。今度パトリシオさんも呼びたいね。今度は連れてくるのです。今度はパトリシオさんはお絵かきする人なの？最近が、レッサンクラスが始めたんですね。始めた。授業、授業。アート授業です。あと授業。いや、ちょっと今、ちょっと、優勝していますから、ちょっと待ってください。待つ。どうしようかな。ああ、ちょっと。はあ、ピカチュウ。ピカチュウ。よし。じゃあ、とりあえずピカチュウ見てこうか。ピカチュウ。まあ、ピカチュウ。お、かわいいかわいい。かわいくなれ。かわいくなれ。おー、なんとかね。めっちゃ凝ってる。またいる。いや、アッシュケチュップですよ、アッシュケチュップ。誰？バキ？いやいや、アッシュですよ、アッシュケチュップ。ピカチュウの、あ日本でどんな名前ですか、日本に。サトシ？サトシ、確かにサトシでした。サトシ。サトシアッシュ。サトシこんなかっこよくない？いや、もう昔なことですからね。いや、結構年上ですからね、この時代。まあね、サトシずっとやってたもんね。ポケモントレーナー。進化したのです。年取ったね。そうです。ピカチュウでもいいよね、これ。警察、ポリスピカチュウ。かわいい。いいよ。これはいいと思う。これは成功だと思う、私は。サトシこんなにかっこよくないけど。これはいいな。このピカチュウは私好きだよ。じゃあ次、パイナポーさんのピカチュウね。よし。イエス。また、ターバン。えまた、江戸川さんそれ。江戸川さんだったのか。なるほど。何この、下の部分が何でしょうか。2つの刀があるんだけど。私、立体起動装置だと思ったの。進撃の巨人のになった。マシーン。エレンがつけてるやつ。
エレンとか。そうそう。わあ、そうそう、確かにね。に見えたの。だからその形でしたっけ、あの剣が。わかんない。わかんないけど、とりあえずなんか左側にあったから、真似して書いてみた。戸川さんだったのか。ふんどしつけてるよ、ピカチュウ。パイナップルさん、ピカチュウ。依頼されたでしょ、ふんどし。シャツに。依頼。青木さんがふんどしって言った。言ったから。いやいやいや。依頼でしたでしょ、それ。依頼だったのか、あれは。依頼だったのか、依頼コメント。フラグだったのか。このピカチュウ手がないよ。手がないよ、ピカチュウ。あ、確かにね。忘れてしまった。集中してたからしょうがないね。多分、ふんどしに全力を注いだんでしょ。まあね、そうですね。ネクスト江戸川さんのピカチュウね。あ、なんでみんな頭に乗せるの？いいよ、いいよ。いいっす。ナイス。いい。パイナップル。パイナップルじゃん。パイナップルさん車椅子。ピカチュウ車椅子乗ってるんだけど。料理人だとお見せかけて車椅子乗ってる。激しい戦いでしたからね。激しい戦い。ああ。もう料理もしながら頑張って生きてるんだね、このピカチュウは。いや、でも、バランスはいい。バランスはオッケー、オッケー、オッケー。ナイス、ナイス。ナイスだろ。まるちゃんがシクシクしてる。まるちゃんが泣いてるよ。サトシ、I can't move it anymore. ミレゴリさん、ウェルカムハイロー。サンダーサウンド。ゴロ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 。サトシ動かせて。てん。次は誰を描こうか。誰にしようね、次、ネクスト。入ってくる人いないかな。まあ、いや、皆さんが知らないキャラですからね。まあね。まあ、きついさんが検索したくないからね、ダメです。何をカイジ。読んでますよ、サセルさんというアニメ。あるキャラがあります。サラマンデル、先生。アザデルさんしか知らないな。そうです。だからそこに出てくるキャラがあります。サラマンダー先生です。サラマンダー先生。知らない人だ。完全に知らない人だな、それは。まあ、シビト影の姿ですね。難しいな。パイナップルさんも知ってればいいんだけどね。ちょっと待って。ディスコードに、写真が送ります。カンニングカンニングですか？ちょっと待って、有名なキャラを調べてみる。OK。みんなが知ってるような有名なキャラ。あまり細かくないキャラにもね。
あまり細かくないみんなが知ってるようなキャラクターで、あ、ムーミンとかどう？ムーミン。全然知らないその人。ムーミン知ってる？ムーミン。ムーミン。ムーミン。ちょっと知らないだけど、ムーミンって誰？ムーミン、ムーミン。ムーミン。ムーミン、ムーミンねえ、ムーミンって。なんだっけ。これ、海外のキャラクターじゃないの？ムーミンって。ミンライデル。知らない？ムーミン。ムーミンってなんだ？作品、タイトル名なんだ？見たことがある気がする。だが、全然知らないでした。知らない、このキャラの名前。ムーミントロールだ。ムーミントロール。知らないのか？いや、まあ、見たことが、ある程度、基本的なことはわかりません。混乱した。もう見たことがあるのです。だが、どんなキャラか知らないです。確かにな。じゃあ難しいんだな。いや、もう写真が見たから、大丈夫ですよ。でもパイナップルさんが知らないかも、ムーミン。ちょっと待って、写真を送ります。でも写真送ったらカンニングになっちゃうから。なら、ネロアルクどうですか？誰？ネロアルク。サラマンダー、初音ミクだって。初音ミクなら。初音ミクがちょっと難しくない？難しいって。アーニャはアーニャ。アーニャなんとかいけるかもしれないですね。パイナップルさん、アーニャ、Do you know アーニャ？ファミリー、スパイ X ファミリー。スパイファミリー。スパイファミリー、アーニャ。アーニャ知ってる？アーニャ。イエス。Can you drawing アーニャ？イエス。私も自信はないんだけど。行きますか、アーニャ。じゃあ、イエス。アーニャ。リアルじゃない。ノーマルのアーニャ。スタンダードアーニャね。よし。レッツトライだよ。何事も挑戦だ。アーニャピーナッツ好き。ちょっと待って、首から上で。どうしよう、ゴロゴロ言ってる。私のパソコン死んじゃうかもしれない。大変ですよ。大変だよ。のー、羊様。途中でいなくなっちゃうかもしれない。Oh no, my PC. My laptop.
え、ラップトップですか？違う。あ、ラップトップではなかった。ラップトップではデスクトップで。騙したね。デュオリンゴで習ったの。デュオリンゴで。ラップトップって。デュオリンゴでパソコンのことはラップトップだよって言ってたの。デュオで、デュオリンゴ。デュオが騙したの。デュオが。パソコン、ラップトップだったらこんなにぬるぬる動いてないから。そうね。時間ないな。どんなんだっけな。私は、そう。よし。ゴロゴロゴロ。ゴロゴロゴロ。時間がないね。時間がないね。時間がないね。思いっきり時間がないね。全然かけてない。大変大変。大変大変。はい、大変。すごく大変。すごく大変よ。ちょっと待って。よし。もうできない。時間足りないよ。やっぱり重たいすぎるのですが。難しい。これは多分こんな感じになってるはず。なってて、アーニャ一回書いたんだけどな。
難しいよ。難しいよ。いらない。にゃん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 。にゃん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 。にゃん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 にゃ
にゃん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 。にゃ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 。まるちゃん、まるちゃん。わーわーわー。いらない。C いらない。C いらない。なになになに。江戸川さんが放棄したぞ。何が起こったんだ。何が起こったんだ。いやー、だって、細かいすぎるだから、この時間でできないです。まともなことができないです。C いらない。私もだよ。まともに書けないよ。にゃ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 に
まだ時間ある、まだ時間ある、大丈夫。もう時間ないかもしれない。ひどい。ひどい。これはひどい。これはひどいよ。確かこんな感じだった。確かこんな感じだった。そうだよね、そうだよね、そうなるよね。足はさ、足小さかったよね。あーにゃって。こんなもんじゃない？こんなもんだよわ。何？何？なんか言った？いや、気のせいでしたか。空耳。空耳。
聞こえてはいけない声が聞こえたのかな。そうね。江戸川さんの後ろに何かいるんだよ。そういえば、うん先日に遊園かない変なものが見たんだです。何怖い話。まあ、まあ、せっかくだからかけます。うん、かけます。唐突に怖い話始まった。いろいろありました。今何書いてるのかな。ユノスさんおかえりお疲れユノス様。ユノス様当てて参加して3人だけじゃ寂しいのよ。ユノス様もうすぐ終わるから、リンク、もし入ってこれるなら、リンクはね、ディスコードに貼ってありますので。よし、完了。よし。頑張れ、パイナップルさん、ファイト。3人だったからね、早く終わっちゃってね。これ3キャラ目なんだ。参加していいなら終わり次第参加します。ぜひ、もう今から来てくださいな。ボイスチャットも、もう、ご自由に来てくださいな、本当に。みんなで書いた方がね、面白いから。傑作ができるから。ユノスさん、タイムスタンプありがとうね。すごい助かる。ありがとう。パイナップルさん、頑張れ。あ、終わった。終わった。ちょっとせっかくだから待って、ユノスさんが来るの待とうかな。別にいいけど。ユノスさんの反応も見たい、聞きたい。いらっしゃい。しっかり寝れて偉い。羊さんに高評価ポチリ。ショワさん来ていただきありがとうございます。寝すぎました。寝始めたのが朝だったんです。ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ、ありがとうございます。クッキーコラボ今日までとなっておりますので、よろしければぜひね。あとね、生誕祭の方のサプライズプレゼントサプライズプレゼントも今日までとなっておりますので、詳しくはチャンネルの投稿欄に書いてありますので、ぜひよろしくお願いいたします。ユノスさん、ヘロー。ハロユノスさん、ハロ。このリンクですね。わかりました。はい。よいしょ。ユノスさんが入ってきたら次のターンからって出てくるはずだと思うんだけど。待ってくださいね。広告が流れるね。まるちゃん。やる気ぶりです。今、広告が流れております。コマーシャルタイム。
ユノスさん。大事ですからね。オマージュ。うん。何を書いていたのか、これでわかるはず。楽しみですね。楽しみだね。ちゃんとなったかな。あ、来た。おお、入ったです。お化け。はい。お化けです。じゃあ、お披露目します。お披露目しますので、ユノスさん、反応をよろしくお願いします。はい、わかりました。はい。それでは、私のイラストから。はい。ちなみにテーマは何ですか？秘密。秘密、わかりました。秘密。当てよう。当てられるよ。大丈夫だよ。うん。はい。お上手。かわいい。やっぱりアニャだ。ああ、早かった。何難しい。difficult って書いてる。かわいい。上手じゃないですか。難しい。何あれ。あ、下のことが、電力線の上に、飛んでたんだ。先日が見てました。そんなシーンあったっけ？いやいや、僕は見てたの、そういうことか。そうです。そのものは、電力線の上に飛んでたんだ。何が一体飛んでたんだ。下の部分が書いたこと。これあれでしょ？江戸川さんのホラーストーリーでしょ？いえ、見てたのですよ。あ、違うの。本当に見てたの？スパイファミリーを？いや、下に書いたもの。下に書いたもの？これ？そうです。そう。これを見てたの？そうですよ。電力線の上にゆっくりで飛んでいました。何かが飛んでたの。そうです。変なもの。変なもの。危ないからね。電柱危ないから。ビリビリしちゃうから。やっぱりだが、羊様が書いた頭がちょっと大きすぎるから、多分書いてないでした。しょうがない。かわいい。しょうがない。そうなんです。アーニャなんですよ。アーニャかわいいですね。やったー、褒められた。じゃあ次、パイナポーさんね。イエスって言ってたけど。イエス。イエス。オッケー。伝わる。オッケー。オッケー。これはできたんじゃ。ね。伝わる。ピーナッツもあるし。オッケー。わかる。オッケー。ファイナポーさん、ナイス。いや、服がね、やっぱり難しいよね。服の。ですからね。ね。でも色合いでわかりますね。誰かっていうのは。よかった。よし。江戸川さん、パイナップルさん。最後のアーニャ。どうかな。ねえ、同じ顔なんだけど。いや、肌の色が間違ってた。気づいてしまった。だが、時間がなくて、そんなことになった。いい。ナイス。つながってる。スパイファミリーってこういう話だったっけ？いや、多分違う。ヘビが踏まれてる。でも、アーニャってわかるから。わかります。大丈夫。問題ない。大丈夫。問題ない。ヘビさん。この顔で踏まれるヘビさん。
よしよし、アーニャは成功した気がする。なんか、みんな、うん、十分もう大成功ですよ。大成功やった。そうですね、大成功。もうやらない。もうやらない。なんでよ。いやいやいや、アンニャが難しい、アンニャが。難しいもんね。よし、じゃあ、ユノスさん来たからピカチュウね。オッケーオッケー。パイナップルさん、カモン。ピカチュウ、リベンジ。オッケーオッケーしてくれるかな。ピカチュウイエス、イエス。イエス、ピカチュウ。イエス、オッケー。じゃあ、行きましょう。いいよね、エドガーさん。いいですよ、いいよ。ピカチュウね。まあどうしようかな。いつもみんな面白いからな。たまには面白くしたいんだけど。またことがないですよ。にゃん。羊さん、パイさんいらっしゃい。ウェルカムハロー。How are you? お元気？あれ？元気。それはよかった。Very nice, very nice. なんかなりそ節使えないな。
なんか私、羊さんと仲良くなるみたい。どういうこと？もう友達だよ。みんな友達だよ。よし。また変なことを書きたんだ。ああ、なんかすでにおかしいな。なんだこれは。これ、なんだこれさっき見た？あれなんだこれは。なんだなんだこれは一体。違うね、違うね、多分違うんだろうな。多分違うんだろうな。よしこ。仲良くなるみたい。仲良くなる気がする。二つ意味が違う。違う違う違う。全然違うよ。仲良くなるみたいっていうのは、なんて言うんだろう。仲良くなるかも。仲良くなるかも。仲良くなれる気がするっていうのは正しいのかもしれないよ。難しいね。どう伝えればいいのか。信じるし。仲良くなれる気がするとか、そういうことかな。難しいんだよな。難しいんだよな。なんだろうな。わお。わお。仲良くなれる気がするなんて難しいな。難しいな。難しい。日本語難しい。まだいける。まだいける。大丈夫。はたまに書けなくなるのは何なんだ。
諦めよ今日は予想が変ですね。ガリコンの予想。ねえ、そうだよね。雷のせいかな。もふもふ水分補給、まるちゃんありがとう。雷鳴ってるんですか？さっきすごいゴロゴロ鳴ってたの。あららら。あららら。だから途中でパソコン壊れるかも。プロテクトがないですか、羊さん。ない。なんだ。さピカチュウだよね。あ、ピカチュウ。私もこれ、もう、ありえない色が使われてる。なにこれ。なんだこれは。これなんだ、まあ、な。いやどういうことなの？どういうことなの？ピカチュウ。うーん。にゃん。猫じゃないですよ、羊さん。ピカチュウ。めーと言ってください。めすごいリアルだったけど。でも英語だとバーバーなんでしょ？バーバー。難しいぞ。ありえない。なんだこの色は。
難しい。難しい。まだいける。もう終わった人がいる。早い。あいやー、難しいぞ。今回難しい、これは。おかしいな。おかしい。練習したのに。よし、見ていきましょう。はい。ピカチュウ。レッツゴー。はい。かわいい。だからその色ですか。ごめん、ミミキュにしちゃった。ミミックがかわいい。魚持ってる。動画なぜ緑ですか知らないでした。変なことはかけたのかと思っていました。I will work. 本当だ。早尾さん関係ないから。ジブリじゃないから。監督また来ちゃった。うまいんだよね。似てる。うまいんだよね。なんかうまいんだよね。ありがとう。I love you back. ここ。だが、真面目なことは書いたね。思ってませんでした。すみません。いいよ。私も最初普通にピカチュウ描こうと思ったんだけど、みんないつもね、ネタに走ってるから。ふざけ倒してますからね。ちょっとふざけたくなっちゃった。ふざけた結果がミミキュ。かわいい。あんまり変わらなかったけど、ミミキュになりました。ナイスナイス。ナイスだよ。I'll be back. よし、パイナポンさん、ピカチュウね、ピカチュウ。イエス。おー。ピカチュウですね。イエス。なんか、うわ。これは。世界線がいろいろだよ。どうしたこれは。海賊王になっている。待って。パイナポーさん、今度どこの帽子かぶせたの？これ見たことある気がするな。中国のものではないでしょうか。中国の帽子かな。まあ、そんな記憶があるかもしれない。なんかそんなような感覚があるのです。江戸川さんはこれあれ、私の着物？そうですよ。なるほど。からのルフィになってるんだけど。ありたけの夢をかき集め、ピカチュウ。いや、ピカピカピ。それチョッパーじゃない。あれチョッパーとピカチュウ一緒だよね。声優さん。そうですよ。ね。いい声優ですよ。そうですね。一緒ですね、そういえば。おい、サトシって。チョッパーってなんて言ってたっけな。チョッパー、わかんないな。名台詞なんかあったっけな。いや、確かにあるですね。バカ野郎かな。そう。確かにそうですね。バカ野郎。ウーロンの帽子と思った。ウーロンって何？だからウーロンの帽子が
中国の帽子ですからね。あ、そうなんだ。なるほど。っていうか、すごく問題的な、批判ですね。そうなの？鳥山先生が作った批判ですよ。だってブッダですよ。そうなの？そうですよ。ブッダ？まあ、ブッダブッダ？ブッダだから。ブッダですから、オーロン。鳥山先生？ドラゴンボール？そう、ドラゴンボールのウーロン。あれはブッダ人間でしょ？あ、そうなの？そこら辺知らないな。だから中国の帽子がつけてました。ドラゴンボールとワンピースとカオスになってきたぞ。ちょっと楽しみだな。よし、江戸川さん、ピカチュウね、ピカチュウ。ねえ。かわいい。ねかわいい。もうした。なんてことしてやがる。なんてこと。オーマイガー。オーマイガー、オーマイガー。ピカチュウ、ピカチュウ。ゴトン。色がなんだろうなって思って。どうしたの？一瞬これはなんだ？クッパの体ですね。あ、クッパか。いつめマリオ。あ、ここだよ。江戸川さんの真似が出てくる。ああ、出るかな。やって、まあ、やってみます。It's me, Mario。あ、うまい。おー、うまい。パーフェクト。そうなんだよ。本物だよ、本物。うまいんだよ。うまい。すごい。本物だ。本物。マリオじゃないけどね、これクッパだけど。クッパだけど。ピカチュウのかけらが耳しかない。確かに。ピカチュウ要素。ほんとだよ、耳しかないよ。耳しかないよ。腕4本あるよ。キメラだ。また生まれてしまった。恐ろしい。なんという破壊力。恐ろしい。よし。ユノスさん、ピカチュウ。大丈夫かな？ Yes, キュートピカチュウ。ピカチュウ。キュートピカチュウ。ベトーベン先生ではないか。だが似ている。うまいね、ユノスさん。ダメだ、もうこの顔の破壊力が。セーラー服着ちゃった。もうダメだ。もうダメだ。意外に似合ってるって言われて。意外に。みんなそう来るのかちょっと。すいません、ちょっとふざけないと気が済まなくて。
ちょっとふざけ倒したくなってきたぞ。もう全然まともなピカチュウ描いてる人が全然いない。いない。今回のピカチュウ、ちょっと待って、このピカチュウ下から尻尾出てる。本当だ。痛そうですね。ピカチュウ。いた普通のピカチュウ。でも、まあ、これが一番ピカチュウっぽいのかな。どうなんだろう。ぽいかな。I will back. いや、もうちょっとだんだん破壊力がものすごい爆弾を落とされた。そっち系ね、わかったよ。ちょっと待って、調べよう、ちょっと。これもう一回ピカチュウやったらどうなるのかな。やってみますか。ちょっと待って、ネタ探し。ネタ探し。ネタ探し。初手耳キュー出しそうだよ。ちょっとね、遊んでみたんだけどね、遊び足りなかったね、これね。ちょっと勝てなかった。じゃあさ、やっぱりピカチュウだよね、ピカチュウか。パイナップルさんは、もう一回、ピカチュウリベンジ、オッケーラスト。ラストピカチュウ。多分寝る時間があれだから。イエス、ピカチュウリベンジ。オッケー、サンキューベリーマッチ。ピカチュウね。よし。ピカチュウね。もちろんピカチュウですよ。ピカチュウ要素は入れるよ、ちゃんと。よし。でもな、多分ちょっとみんなすごいからな。いや、ひつゆさんこそすごいわ。いや、ダメ。みんなの破壊力が半端ない。もっと力を。完全にふざける気だ。さっきのかぶせてきた方が良かったかな。でもかぶせたかったのどうしようかな。今からいけるかな。ちょっと待って。戻るか。
はみんな真剣に取り込んでいる。真剣に、真面目なピカチュウを描いてますよ。ほんと？もちろんです。いつだって真面目です。私は真面目ではない。これから真面目ではなくなる。時間がない。あ、色選べたの初めて知った。あ、ほんと？そうなんだよ。長押し。色選べるっていうか、うんうん。色ね、変えられるんだよ。このパレット以外の色も選べるっていうの知らなかったです。あ、そうなんだ。そうだったんだ。なんだ、そうだったのか。そうだよ。バリエーションが増えちゃうね。大変だ。ちょっと待って。ピカチュウ要素、ちょっと待って。ピカチュウ待って、ピカチュウ私ピカチュウごめん違うピカチュウ要素がないんだけど、ちょっとさて、これはなんだなぜ？なぜ？あ。なぜ？またかい。また全然できませんですよ。私もできなかったよ。わあ、ここか。よし。は
たです。暇ね。ピッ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 。あ、ピッピッ。うん。いやー、どうなるかな。どうなるかな。まだ足が、まだ足が、まだ足があるんだけど。私が放流したピカチュウ。どうなるかな。どうなる。あれはピカチュウじゃなかったからな。なんてことした、ひつぎ様。なんてことした。なにこの絵、なんでこれ、なんでこれ、なに戸惑ってる。何を、なにこれ。なんだ変だね。なんか、なんだ難しい。今回難しい。難しすぎない？難しい。ピカチュウだよ、ピカチュウ。にゃーにゃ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 。
ああわわわわわあわわわわわあわわわわ終わっちゃった。あ時間がないです。終わっちゃった。時間が足りない。足りない。完全に終わった。私の飛ばしたい。ダメだ、飛ばせない。見なきゃダメ。見なきゃダメだよね。進まないもんね。レッツゴー、レッツゴー。ピカチュウ。やめた。ああ、かわいい。かわいいね。ピカチュウ要素がないんだよ。かわいい。またいる。レギュラーなの。レギュラーメンバーなの、監督。いやー、スペースが足りなかったですね。うまいな。ちょっと今度さ、江戸川さんソロで書いてみない？誰？一枚一人で書いてみない？今度ね。今度。ネズミに何の恨みがあって。果たしてこのネズミはピカチュウなのか、それとも夢の国なのか。夢の国じゃないですか、映ってるから。耳の形は。いや、究極の盗みといえば、ピカチュウにしかないだけですからね。ピカチュウだけですから。他の盗みがいりません。でも、よかったよ。ネズミ要素あってよかったよ。私、耳かこうと思ったら時間足りなくて。ああ、なるほど。なんかいい感じにマントできてるし。ナイス。ナイスだよ、ナイス。これマント書いたのって、あ、パイナポーさんナイス。時間がなかったんだよ、時間が。いやー、これまた出てくるのかな、早尾監督。ないだと思います。本当？本当。じゃあ次、パイナポーさんピカチュウね。あ、普通のピカチュウじゃん。あれ？江戸川さん。おー、うまい。何これ。うまい。なんかルンバの仲間。あ、ブルドーザーです。ブルドーザー。違う。ブルドーザーですじゃなくて。ピカチュウ。
思い切りもう本当に自信満々にブルドーザーです。パイナップルさんの顔もうまい。うまい。バランス OK。ちょっとやさぐれた。こういう機械売ってそう。ブルドーザー。一体型だね。一体型ブルドーザー。自家発電するのかな。強そうですね。強そうだよね。強い。多分そのうち重機が出てくるよ。どっかから。ライフルとか。2つの尻尾がありますから、200年ですね。200年そうです。200円。いやー、これ絶対なんか変形するよね。トランスフォーマー。ピカチュウブルドーザー。オッケー。バランスはいい。ピカチュウ。よしよし。よし、ネクスト、江戸川さん。江戸川ピカチュウ。早尾さんいない。あ、普通じゃん。かわいい。普通じゃん。普通のピカチュウじゃん。おー、炭治郎さん。この色か。このピカチュウ、一番強そうなピカチュウですね。いや、ダメ。このピカチュウは鬼を殺せない。かわいい。ベーカリーだから。かわいい。この色なのか、この色だったのか。なるほどね。パン持たせたい。腕3本あるけど。本当だ。あれは尻尾でしょ。脂肪じゃない。すごい制御できるだから。ああ、なるほどね。じゃあ尻尾にする。いでたちが面白いな。ね。もうちょっと刀持たせたいな。刀とかパンとか持たせたいな。ここシュッキラー。刀持たせようとして時間がなくなっちゃったんですよね。ああ、なるほどね。難しいもんね。難しいよ。いや、でもなんか江戸川さんにしては普通のピカチュウでびっくりしたわ。だってそれは頼まれたでしょ、キツギさん。ノーマルピカチュウって。カゴがごとに高い。さっきのムキムキピカチュウかもしれないからね。脱いだらすごい。まそうピカチュウ。あれの果てがブルドーザーだよ。よし、ラスト、ユノスさん。はい。いい？はい、お願いします。ノーマルピカチュウです。キュート？そうキュート。あ、そうキュート？イエス、よし。ぷい。おお、同じ考えですね。おお、ビリバッドですか。なんとこれはカバーになるんですよね。ポスター。これ最初につながる。なんかちょっとうまいですね。なぜ会計が一致しているのでしょうか。
怖いよ。これを江戸川の書いた早尾監督が江戸川が、そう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 。これだよね。闇の世界まで遅れた。いやー、ループだよ、ループする世界だよ。終わらない戦いがここにある。夢のネズミの世界は、いやいやいや、ダメ、もう笑っちゃって。深夜深夜だね。このピカチュウ強くなりました。強くなったら闇落ちしました。アイムナンバーワンからの早尾からの早尾ストーリーができちゃった謎のストーリーがいいね。ちょっとこれ最後に持ってきたいな、このイラスト。最初は真面目に働いてたんだけど転職してちょっとやさぐれちゃって闇落ちして闇落ちしすぎだなからのパイナップルさんもうまいねえ、そううまいんだよからの皆さんにうまいですありがとうねダメだ、今日も生まれてしまった大変なまた一つ化け物が化け物が壮大なストーリーが生まれてしまった。多分これ次回に続くよ次が楽しみですね。ね、次の2かなピカチュウって言っていいのかなこれ宮崎、足があるだからね宮崎ストーリー。あ、ごめんね、おやすみ。パイナップルさんおやすみ。ありがとう。おやすみなさい。バイバイ、Good night。Good night。早尾の何その技名聞いたことない？中のあれかな、アニメの技の名前かな。そういうわけじゃなくて、多分昭和さんが今考えてくださったんですね。悪、即、残。だがしかしこのネズミは生き残っていた。致命傷を負っていなかった。身を隠しつつまたシャバに出てブルドーザー力をつけたこのネズミ闇落ちする闇落ちしてまた悪なのかな。悪だよ。悪じゃないですか、これは。どう見ても悪ですね。悪ですよ、悪会社ですから。そうか。ヴィランですよ、ヴィランはまた倒されるのであった。あ、ルローニケンシンに登場する斎藤はじめの信念。なるほど。はあ、面白かった。はあ、笑い疲れてしまった。
私もです。また。ありがとうね。ありがとうね、ありがとう。ありがとうございました。楽しかった。ちょっと。今度はさ、一人一枚真剣に描いてみよう。真剣に。いいですよ。アニメーションでもいいけど。あれはアニメーションですか？それはちょっとハード高いですよ。アニメーションか、まあ一人一枚ね。はあ。別にいいよ。いいよ。うん。今度ね、今日じゃなくて。うん。今度。うん。はい。ということで、ありがとう。また、やろうね。はい、ぜひ、ありがとうございました。ありがとうございます。今日は、いつより日本語を下手くそ気がする。すみません。そんなことないよ。No. 全然大丈夫。うん、全然。普通に、I can understand。いつも通りの日本人だったよ。いいことかな。まあ、ありがとうございます。はい。じゃあ、ディスコードはこれでね、切りましょう。はい。ありがとうございました。バイバイ。はい、またね、動画が。またね、羊ちゃん。はい。はあ。はい。ということでね、皆さん。笑いすぎた。笑いすぎてまた泣いてしまった。裏で大爆笑だよ。あ、これはね、もう本当に見返していただきたい。黒歴史ではない。これは新たな1ページだよ。物語の始まりだよ。も。はい、ありがとうございました。面白かった。ちょっと待ってね。面白すぎでしょ、これ。面白すぎでしょ、本当に。あ。エピソード2に続く。ね、ほんとだよ。はい。ということでね、皆さん来ていただきありがとうございました。楽しかった。私も楽しかった。よし。またね、ぜひね、皆さん遊びましょう。あ、そう。クッキーのコラボ。あと、生誕祭のサプライズプレゼント、今日までとなっておりますので、皆さんぜひご参加うん。お手に取っていただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。うん。それでは皆様、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. あとしっぽめ。雨宿り。うん。次の機会日本語もと頑張ります。大丈夫だよ、そのままで。うん。バーサスタコマーショカミングス。あ、お猫様がちょうど起きちゃった。今日ちょっとぼーっとする日ってことかな。にゃお。バイバイにゃお。皆様、お疲れ様でした。See you tomorrow. またねー。